本日も関東ミニモトプラス最終戦、朝の寒さでコースは凍ってるところがありましたが、コース整備のおかげでブスコンにありがとうございます。じゃあ6号クラス公式練習始めていきたいと思います。Fuuchan-channel。チャンネル。Fuuchan-channel。
はいはい、日上健介選手、一言お願いします。じゃあ来年は全部1位と思って頑張れ。第2位の先生選手、ね、ピンピンでね、お、山本選手どうですか？惜しかったですか？はい、悔しかったということです。写真撮り忘れないですか？はい。I can't slow down.